フルダブリュックは、ドイツ連邦共和国ヘッセン州カッセル郡に属す、町村である。フルダブリュックは、デンハウゼン、リッタースハウゼン、デルンハーゲン、ベルクスハウゼンの4つの地区を有する。この町は、ヘッセン州北部、カッセルの南の主境に接し、ゼーレ丘陵の西斜面に位置する。大部分が、マイスナーカウフインガー、バルト自然公園に属し、町域の多く部分が、 フルダ川に面している。フルダ川は、デンハウゼン、ディッタースハウゼン、ベルクスハウゼンの各地区を流れている。フルダブリュックは、以下の5つの市町村と境を接している。フルダブリュックは、ベルクスハウゼン、デンハウゼン、ディッタースハウゼン、それに、町役場があるデルンハーゲンの各地区からなる。フルダブリュックは、1967年7月1日に、デンハウゼンと、 リッタースハウゼントが合併して成立した。当時の町議会はこの新しい町の名前として、フルダブリュックを採用した。1972年8月1日に、ベルクハウゼント、デルンハーゲンが、フルダブリュックに合併され、新生フルダブリュックが誕生した。1972年当時の人口は、5676人であった。フルダブリュックの町議会は、 27議席からなる。フルダブリュック町内西部に位置するグート、フライエンハーゲンは、ヨハン・ハインリヒティ・シュバインの絵に描かれている。1766年に制作された、この作品は、ヘッセン・カッセル・ホウハクの5月祭を描いたものである。その背景にフルダ川とベルクスハウゼンの境界が、見られる。ベルクスハウゼン近郊のフルダ川に架か,かるアウトバーン A44 号線の、 橋ドイツポスト AG の郵便センターができたことにより、この町の就職市場は3502まで拡大した。現在、フルダブリュックベルクスハウゼン、カッセルバルダウ、レーフェルデンの3市町村の境界地域に、ドイツ鉄道 AG の4つの路線が集まる、周産駅となる、広さ84ヘクタールの貨物輸送センターが、建設中である。この貨物輸送センターはその敷地の2、 3以上が、フルダブリュック町内に属すことになる。フルダブリュックは、連邦アウトバーン A7 号線及び A44 号線に、面し、A49 号線のわずかに東に位置している。A7 号線のグックスハーゲンインターチェンジ及び、カッセルインターチェンジへの便が良い。連邦道 B83 号線も、ベルクスハウゼンソいを通り、デルンハーゲン地区を通り抜けている。 ありがとうございます。